でもすぐ食べたいんです。最近ちょっと眺めないと食べないです。あ、そうなんですか。だけど、お薬で食べてるので、食べてもらわないと困ります。ああ。口の分だけ最初に少しだけやったら、そう食べない。全体に振りかけて。全体に振りかけてるとそんだけ食べないってやればね。高いね、うわ、ちょっと今2周歩いちゃったの。調子はすごいね。2周歩いてました。体ボタボタだ。太鼓を支えてるんだ。次はバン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 。次は今日でね、2回か3日に1回とか。あ、じゃあ行ってるってこと。夜中が多いですかね。夜中ってのは明け方の夜中。本当に夜中。深夜12時とか1時、2時とか。あ、そうなんだ。おにこいさん。おにこ。おにこさん。寝言が多い。寝言が多い。今はもう、とかって喋ってる。寝ながら。はい。そうなの。かわいい。そうなの。いびきも最近起きてる。ああ、いびきはちょっとやだね。寝言はいいけどね。ジジイって感じ。ちょっと愚痴は匂うね。そうなんですよね。今日はたっぷりやっとこう。ちょ、そんな。どんな。お母さんと皆さん。ちょっと愚痴が。いい楽器頑張ろう。言いましたよ。え？頑張りますけど。どっちでも頑張ってもらおうかな。おいしいね。頑張れ頑張れ。リカさん、すごいじゃん。歯磨き、歯磨き。やってます歯磨き。やるのは嫌いじゃないけど、ちょっとやると血に出る。血出ちゃダメだね。もっと弱く。もっと弱く。血出ちゃうんです。血が出ちゃうとやめちゃうので。今、撫でる程度にやってると、今は血は。でも、ガシガシやっちゃうんですかね。知らない力が入ってないですか。だんだんガシガシしちゃうんですか。どうしても力が入っちゃいそうですけど。すごいね。撫でる程度で、いいよ。すごいね。えっていい感じ。血ずっと帰ってさ、歯周病が悪くなるから。そうですよね。そうなんです。だからやった方がいいんだけど、本当に出血せずにやってほしい。難しい注文なんだけど。前は1、2分やってたんですけど、ありかいで怖かった。血が出ると嫌がるので、わかりました。血が出ると痛いもんね。まあじゃあもっとさ、ヘッドの柔らかいさ、まあ柔らかい、そんな大したことはあると思うけど。
と、はい、撫でるように。はい、じゃあちょっと突出しよっかなって、そんな仕事ところがないけど。かわいい。ちょっと肛門腺だけチェックしますね。あ、はい、少しあるかもしれない。この前絞ってやまなくて。頑張れ。ごめんね、ごめんね、綺麗なやつ。頑張れ。あ、やばい。すごい。いるよ。いいね。はい。上手に絞ってあります。まあ、カスは少しあるけど、だいたい絞れてるからいいですね。上手にできましたね。はい、か。ちょっと、ちょっと、ちょっと、ついてくれてさせて。シュシュ。ベリー入れてるんですよね。まあ出血してたらさ、一日休んでもいいですよ。インターベリー入れるだけにしといて、はい、でちょっと収まってから。飲み物は今日出血しました。昨日か。うん、してます。してますか。今は電光ったけどね。はい、じゃあ OK ですね。はい、レボリューション。ごめんなさい。5.45。あと問題は体重だよね。そんな、9歳になってから、あんまり運動が欲しいんだけど。ちょっと減らそう。そうね。5ぐらいがいいですか ?2%。あ、違う、ごめんなさい、5%、減らすだから5%。何キロぐらい？ 5.3 ぐらいです。そうですね。まあ、どっちでこのままでもいいんですけどね。これ以上増えんかったら。これ以上増えられると嫌だ、嫌です。現状維持だね。だからまあ、100グラムやってるんだったら 5% でも95グラム。それぐらいですね、減らすんですけどね。はい、あんまたくさん減らさんでくださいね。はい。で、まあ、95グラムで言っておいてください。5%減る。これね、短くするじゃないですか。これ痩せてる子はこんなに短くすると似合わない。はい、じゃあ今お薬でごめんなさいね、なんか作れてなかったんで今急いで作ってます。メタボリックだからね。え、どうですか。それどこじゃない。あ、食べた。それどこじゃない。食べた。あ、そうですね。お座りしてきて。座り。はい、こっち。誰がくれたの？誰がくれたの？分かってないね。先生だよ。こちら。お座り。お手は。はい。そんな気分じゃ。はい。はい、じゃあ、あとは間違えて、はい、これ1枚。それがね、2グラムぐらいだから、はい、それを食べたら2グラム減らすとか、そうしてほしいです。すいません。それでは、撮ってください。はい。